どうもテッシーです。お世話になります。そうしましたらダーマの神殿早速向かいましょう。ここでしたっけ。こっからぐるっとちょっと奥に回る感じですよね確か。あとあれ暴れ猿の紫キライプカが出てきたような確かそんな感じ。おおいいね、石ころいいね。よしよしよし、まあ、マヌーサかかってなけりゃお前は大したことないから。オッケー。大助さん太郎も上がるか。そしたらランドはね死んじゃったからもうちょっと200いくつ異なる。どっちかな、こっちかな、微妙。あ、ここは違うな。ここはその人さらいのとこっすよね。ギラ効かねえ。どうだろう、微妙。幻術師頼むからもう先にテッシーが攻撃して。はい、マヌー、お前もマヌーサかい。マジか。マヌーサメダパニ、もうって感じですね。効くかね。効いたね。わあ、やっぱ効かないんだ。ちゃんとやってからそういう攻撃はね。いや、頭いいわ。普通に頭いいわ。攻撃力もそこそこあるし。よーし、よしよし、金持ってるし、ちょっと万全でいかないと危険ですね。そこの上は多分人さらい、あれ橋ねえな、人さらいがいるとこだと思うんですよね。うわー、ここら辺からやっぱきついですね。モンスターがいろいろな攻撃を仕掛けてくるんで、こっち本当に攻撃するのみですもんね。単純攻撃だけですから、そりゃきついか。かー、テッシーがねマヌーサかかっちゃうと、もう火力がゴミですから、塵も積もればっていうダメージになっちゃうんすよね。よし、まあそれでも HP が低いうちはまだ大丈夫だったんですよね。もうそろそろやっぱり敵も HP 低くないですから。あれ、そこでいいのか。やっぱなんか下から回ったイメージが強かったんで、マージマタンゴ、これでこうかな。まずはマージマタンゴって何してきたっけ。マージだからやっぱり魔法なんでしょうね。まあこれでキャドか。なるほど、強い。くぅ、スケさんかな、大丈夫か。よし、太郎に23、強いわ。これもピラミッドよりきついかもしれないですね。まあ言ってみればピラミッドの時は敵じゃなかったっすからね。敵がただエンカウントが多かっただけ。ここは普通にガチに強いから、強いの、ガチに強いから強いのよね。
フは倒れねえし。うわ、大丈夫か。まあどっちもどっちだね。ちょっと一回薬草入れとくか。うわー、ヒャド率高えわ。もうそう、くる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 待っとけお前は本当に。うわー、もったいねー、もったいねー。ちょっとでもヒャド先に減らそうかなと思ってやったんですが、裏目でしたね。ちょっとテッシーの MP はギラに取っておきたいので、結構使っちゃったもんね。ここでしたっけ、ダーマの神殿。なんか右上のちょっとところだと思ったんですが、出てきた出てきたわ。これは幻術師かな。これでマヌーサかかったら結構笑えるんですけどね。よしよし、大丈夫大丈夫。いや、アントベア先に確実に倒そう。仲間呼ぶかい。なるほどね、そういうことになりましたか。あー、まあ HP はそこまで。よーしよしよし、よかったよかった、ナイスナイス、行こう行こう。あー、上つながってるのか。お、あったあった、よかった。あれ、じゃあ逆にどこよ、人さらいの洞窟は。マッドオックス、しびれて動けなくなっただと。え、麻痺ってこと。マジか、これやば。寝るだけじゃねえし、麻痺までやるようになりやがった。麻痺ったら終わりですよね、ギラやってくると。いいね、どんどん強くなってきていいね。ちょっともう笑うしかなくなってきましたね。麻痺してるし、しっかり万全でいけば大丈夫。よし、やった、めっちゃ嬉しい。でここでセーブもできるんですよね。うわ、出ちゃった。よし、じゃあまあ宿屋泊まってからかな。まあ、宿屋がここも安い、確か。はるか東の海にはジパングと呼ばれる黄金の国があるそうです。もしその話が本当なら、何としても行ってみたいものですね。あ、安い、よかった。で、教会もあると。結構ね、ここで生き返らせると、全滅してダーマの神殿に戻ってくるっていうね、こともあったな、ちょっと懐かしく思う。あー、オッケーオッケー、3000、3000、4000近いね。オッケー。でもレベル今17、17ですよね。あと3つです。ついに来ました。僕は商人になってお金を儲けたいな。わしはピチピチの小ギャルになりたいの。ピチピチギャルのじいさん、魔法使いになるの。武道会だろうと思っています。ここら辺は一緒ですね。多分右上、職業とか教えてくれる人、
魔法使いが戦士になれば魔法も使える戦士に。ただしレベル1からの修行になるので、全員いっぺんに転職させるのは考えものだ。一度に転職させるのは一人か二人がいいだろう。例えば初めてなら僧侶を武闘家に、戦士を僧侶にというのもいいだろう。回復呪文を唱える仲間が二人いるのは心強いぞ。しかも武闘家なら素早く唱えるしな。一人か二人がいいだろうとね。何の振りなんだ。あ、ばあさんいるね。転職して前の職業の経験値をなくしても、それまでやってきたことはどこかに生かされるだろう。ただし僧侶が戦士になり、また僧侶に戻った時もレベル1からの修行となるのだ。故にあまり頻繁に転職を繰り返すと無駄が多くなってしまうだろう。もっとも転職すると初めはレベルがポンポン上がるので苦ではないがな。苦ではないがな。まあまだです。まだというかできないですから。ばあさんは何を教えてくれる。わしは命名神マリナン様に仕える神官じゃ。お主たちの中で今の名前を変えたいものがあったらわしに言うがよい。いや大丈夫っす。へえ、名前の守りがあらんことを。マリナン、これ名前あーあーあーとかにすると天罰が下るとか、そういうあれはあんのかな。万事ダーマの神殿。はい、まだですね。あ、そっか、一応、あ、でもレベル20じゃないと変えられないんですよね。あー、そうですね、20で他のものに変えられると。魔法どこかに生かされるだろうっていうのは魔法ですよね。魔法を覚えた状態で、確かこれ前行かなかったけれどもありましたね。とちょっと行ったのか、あんま覚えてないですね。いやー厳しいなこれ。やっぱ遊び人の限界なのかな、ここら辺がね。厳しいですよね。そう、あ、まあ装備買ってないっていうのもあるけども、厳しいですよ。怖、メダパニ。よし、何の塔でしたっけあれ。あそこに一つね、悟りの書があるっていう。悟りの書があれば遊び人じゃなくても賢者になれるっていうね、素晴らしいアイテムです。なんとかの塔。いや、まあそりゃそうだろうっていう、見りゃわかんだろうみたいな。この塔のどこかに悟りの書と呼ばれるものが眠っています。悟りの書があれば賢者にもなれましょう。人は、あ、違う、人生は悟りと救いを求める巡礼の旅。あ、ガルナの塔、え、そんな名前だったっけ。ようこそ。まあ敵は出るんですよね、もちろん。わあわあ、まずい、これ全滅ですね、下手すると。ああよかった、行くか、これは行くか。と回復してあげて、よしよしよし。テッシーが一人一匹倒してくれるのであればまあ大丈夫ですね。最初、うわ、薬草なくなった、こいつランド。最初のね、不意打ちのターンで2人しか攻撃して
来なかったのが大きいですね。3体やってきて全員ギラとかだったらもうやばいから。ガルナのとどう、ここはいいかな。でもあれか、メタルスライム、わあでも無理だな。メタルスライムがいるみたいなね、ようなことがあった気がする。いいわいいわいいわ、ちょ戻ろう。ふふふって、まあ大丈夫でしょうね。うわーでもレベルあと3か。で3のうちの1つはまあ4000ぐらいだったから、あと3000前後ですよね多分。これをこれギラ3人やってくる、やばいやばい。嘘一体もなんで、嘘倒れろや一体ぐらい。よしよしよし、く大丈夫か、頼む。ギリギリ、よしいいタイミングで入ったね。よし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 。いやでも結構持ってるね。いやどうしよう。いやでも今の状態ではね、いずれにせよこの塔はクリアできないんで。バハラッタの周りかな、ひとまずは。ダーマも来れるようになったし、ダーマの神殿って出ないのがちょっと気になるけど。そこっすよね、今そこっすよねっていうのがあれだよね。こっからすぐ行って左行ったところにあるのか。なるほどね、わかりました。ちょっとだけ見てみるいっか。あーこれだもんねこれだもんなーっていう。鋼の鞭1個は買うか、誰かに。じゃないときついか。よし、ここはどんな、全然あんま覚えてないな。全然じゃないけどあんまり覚えてない。なんか似たような無限ループじゃないけど、無限ループみたいな感じのやつがあるとこか。もうギラをね普通にやってくるって尋常じゃないですよ。だってギラですよ、こっちグループでも何でもないのに強制的にもう勇者一族、もうこっち側の人間ということでグループなってますからね。これやるんだったらもうランド、スケさん、太郎だけにしてほしいんですよ、ギラとかね、同じ職業だけとか。まあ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 、こんな感じのが続くのよね結局ね。宝箱とかないのかな。ボン言った、あったあったよ。おうおうおうおお、やばいやばい、大丈夫かな。マフジか、くー
ない。これは、うわー、ちょ、防御してスケさん来い。よし、耐えた。おし。やばい、やばい。はい、よかった、全滅するかと思った。はい、アリアハンだと。とりあえず実家。あぶな。いやー、今のスケさんの防御は良かったよね。さすがファミコンのスケさん、2のスケさんっすよ。いやー、これさ、装備外せないのかな。死んでても外せないと。呪われ死んでるんだから、呪われてるもうクソもねえだろと。よかった、あぶねえ。すげえ安心した。もうそんな時期か。人食い箱出てくる時期ですか。調子に乗って魔封じの杖とかね、やってる場合じゃなかった。メラも効かないと、魔導士の杖も。了解です。よしよしよし。じゃあまあ止まって、止まってっていうか止まりましょう。まあ、どうしますかね。薬草買ってお金預けるか。まあとりあえず、薬草はちょっと待ってね、渡す。あー、ちょ待って、ランド変なんばっか持ってんのかお前。コンボを、まあ、違う、コンボとか売っちゃっていいのよね。満月、くじけぬ心もいらないと。袋に入れてちょっと薬草をちゃんと持たせます。ランド持たせて、スケさん薬草使ったらなくなる、使ってもなくならないってなったら終わりですから。それこそ賢者の石ですよね。もう騙されねえぞと。ちょっと待ってね、10個買ってて10回買って大丈夫だから3000余るのか。9個、袋2回3 4 5 6 7、よし、8 9 OK、 これでぴったり99で、お金を預けて。人食い箱怖えな。あの洞窟の探索をしようかなと思ってまして、そうね、探索から行く感じにしますかね。そうしました。いやでもどうしよう、ちょっと待って、武器、お金預けて武器買った方が早いのかな。ちょっと
と待ってね、銀行がアリアハンしかないのがちょっとネックかなと。どうしよう、ちょっと今後も考えますか。一回考えましょう。ダーマの神殿付近、ガルナの塔、いや違う気がするな。ちょっと考えま、一旦そうね、セーブしますか。ちょっとセーブして戻ってきます。あーそっか、まあいいか。とりあえずアリアハンに戻れるようにしとけばいいんですからね。ダーマとかいつでも行けますから。経験値あといくつっていうのも気になりまして、2500で3000か。ちょ待って、3000、え、あれからレベル1上がってないんだ、あと3つだって言って、あれで3000か。なかなかですねここら辺がやっぱりレベル20までの厳しさっていうことなのかな。そしたらあれか、あれですね、あの人さらいの洞窟の探索、それをしつつね、レベルを上げたいと思います。人食い箱が出ないことを祈って。はい、ここまで見ていただきありがとうございました。テッシーでした。失礼いたします。